って呼んだら玄関に来たらいきなりもう「ねっ」とか言われて、もうなんかその奴隷がもう男のおじさんですけどもう脱がされて首は1個でもう全裸で、でもうなんか玄関の踊り場のとこでもうなんか四つん這いにされちゃって、でもなんか何するかと思ったらもうなんかもういきなりもう今度はヒールでケツの真ん中にこう踏んづけられて痛い。そう、でも相手が喜ぶから愛がありますよね、 S ってのは。お前はなんか人んちに来ても失礼しますも言えないのかとか言われながらもう踏まれてもう刺さってんじゃん、もうピンヒールみたいなもうケツに刺さってるのもうあーっとか言ってるんですよ。で、あーって言いながらもう股間がどんどんでっかくなってくるんですよ。感覚が気持ちいいっていうことですよ。いやもうだから奴隷はそうじゃないと奴隷になれない。痛いのがいいんですよ、喜びの頃でもうビンビンになってるんですよ。それだけでビンビンになった、この野郎、このもう今玄関入ったばっかりでもうこんなに仕上がってって言われて、お嬢様にやってみたい、こうしたらなんか腰にぶら下げてやってみたい、なんかこう長いなんか針みたいな感じ、何本も抜いてもうプスプス刺してるんですよ。どこ刺してる、いや勃起したって、えっチンチンに、まあ、どうですか、いやもう絶対無理です、もうこんなもうなんか痛いですよ、先っぽが千手観音みたいになって、針の歯医者行くだけで帰りたいんですもんね。でもうそれがね、で監督が来て、いやすいません、もうなんかそれ回ってからじゃもうなんか玄関でまだ挨拶もしてないのにもう玄関で始まっちゃってるんですよ、それが。でもうなんか玄関でもう言うこと聞かないからとかって、もう針持っててピーと動きしてるからもうピーとか飛ぶんですよ。怖っとか。お互い求めてるからいいですよね。まあ、怖っとか思って、うん。もうそういうのもいっぱい見ました。もうえげつないの。だからなんかそういうアブノーマルなのは全然経験ないです、うん、ありますね、プライベート